日本植物園協会の50周年記念式典、秋篠宮皇嗣殿下の総裁へのご就任など、長い日本植物園協会の歴史に深く刻まれる事業に多大なるご貢献をいただきました。この場を借りてお礼申し上げます。秋篠宮皇嗣殿下からお言葉を賜りたく存じます。57回目を迎えた公益社団法人日本植物園協会の大会が、古来美濃飛騨と呼ばれた自然豊かな岐阜県で開催され、皆様とお目にかかれましたことを誠に嬉しく思います。3年ぶりの対面を中心としたハイブリッドでの開催には、皆様それぞれに考えがおありではないかと思います。植物園を拠点とした植物の管理育成、植物多様性の保全、植物学および植物文化の普及啓発などについての活発な意見交換の場になることを願っております。今回の大会が皆様にとり実り多きものとなることを記念し、私の挨拶といたします。温かいお言葉を賜り、誠にありがとうございます。懐かしさが残る田園風景や山並みが広がり、南部には大河、木曽川が悠々と流れるなど、豊かな自然に囲まれた都市です。ナショナルコレクションホルダーの皆様、おめでとうございます。開会式、表彰式、認定証授与式を終了いたします。